あなたにもらったものはみんな大切な宝物になっちゃう。みんな盛り上がってるかな。これからみんなのために歌を歌おうと思ってるんだ。とっても楽しい曲だから、一緒に歌うだけじゃなくて踊ってほしいな。これから私と一緒にダンスを覚えよう。お、大丈夫、すっごく簡単だから。まずは花が咲くように手をパーにしてほしいの。せーの。細めて、口は端っこを少し上げるくらいで私だけしか見えないようにしちゃうからね。どうかな、小悪魔な感じ出てる？かりんちゃんに教えてもらった通りに笑ってみたんだけど、かわいい？うわーい、ありがとう。あなたにそう言ってもらえると嬉しいな。せっかく衣装が小悪魔風なんだもん、表情もそれに合わせてライブをやりたいよね。来てくれた人にも喜んでもらえたらいいな。あれ？でも小悪魔で可愛いっていいのかな。悪魔って怖いものだし。難しいよ。私がここで歌ってる時、あなたいつも来てくれてるでしょ？ふふふ、実は気づいてたんだよ。最初はね、気づかないふりをした方がいいのかなって思ったの。あなたが隠れてるのも理由があるのかもしれないし。でも
毎日見えないあなたを感じながら歌っているうちに、どうしてもお話ししたくなっちゃったんだ。今日は、ううん、今日からは私のそばで歌を聴いてほしいな。気持ちが詰まったお手紙をいち早くお届けします。あれ、まだお手紙かけてないの？大丈夫、待ってるから。焦らずゆっくり書いてね。あ、それとこれは私からあなたへのお手紙。一生懸命書いたから読んでくれると嬉しいな。ドキドキするよ。今回のライブ衣装は和風なの。とっても素敵でしょ？え？似合ってる？和服大好きだから、あなたにそう言われると嬉しいな。ルビーちゃんに縁起のいい柄について教えてもらったから、自分でも着物についていろいろ調べてみたんだ。着物も季節によって衣替えするんだって、初めて知ったよ。もっと勉強して、いつかあなたに似合う着物を私がコーディネートしたいな。それを着て、あなたとデートさせてね。時を超えて歌でつながれるなんて、なんだか素敵だな。桜の花にはいろんな顔があるの。穏やかな光の中で命を燃やすように咲き誇る桜。月明かりの下、人の心を惑わすのも桜。今日の私は夜の桜なの。あなたの心を捉えて、もう離さないから。初めてだよ。さすがハロウィン、不思議なことが起こるんだね。あなたも眠いんじゃない？急に現れたお化けさんにびっくりして、ずっと緊張してたでしょ？
子いい子。あなたが眠るまでずっと撫でていてあげる。だから安心しておやすみなさい。いい子いい子。ティーパーティーもみんなが喜んでくれたら嬉しいな。